千葉県千葉市中央区にある歯医者 MF レンタルクリニックのドクターの林です。今回は口腔がんの手術による治療とはについてお答えいたします。手術による治療になってはくるんですけども、これがやはり口腔がん、これを治す方法としては一番多いものとなっていきます。口腔がん、これがお口の中にできた時に直接取り除いていく方法となっていきます。口腔がんに関しても大きいものや小さいものがあります。小さいものに関して他のところに転移とかしていなければこういう方法が多く取られることもあります。手術による方法もたくさんはありますので、わからないことがあればどんどん質問してください。